僕はケンちゃん、何でも知りたがりの小学生。熊本には僕の知らないことがいっぱい。友達のくまモンと一緒に熊本を飛び回って調べていくよ。くまモン、今日は再エネがテーマだよ。再エネっていうのは再生可能エネルギーのことなんだって。太陽光発電とかが有名だよね。それはあの風で発電するのとか、まあ、いくつかあって、あれケンちゃん、また考え事して小さくなっちゃったね。通称再エネと呼ばれる再生可能エネルギーには、太陽光発電のほか風力発電、水力発電、バイオマス発電、地熱発電などさまざまな発電方法があります。環境に優しい再エネで企業活動に必要な電力を 100% 賄っていこうという取り組みが県内の企業でも広がっています。今回はそんな取り組みを行っている企業を訪ねます。TSMC など多くの世界的企業は、企業活動を 100% 再エネで賄うことを目指す RE100 に参加しています。その RE100 の国内中小企業版として創設されたのが、再エネ100宣言 RE アクションです。県はこの制度のアンバサダーとして、県内企業の再エネ 100% に向けた取り組みを応援しています。熊本県では現在7社が RE アクションに参加しています。 RE アクションに参加したきっかけを教えてください。 RE アクションの事業を知ったきっかけとですね、ちょうど蒲島知事が2050年まで熊本県の CO2 実質ゼロにするという発表を知ったのがちょうど重なってたので、これ会社として太陽光蓄電池を扱っている以上ですね、弊社としても登録してぜひ県に協力したいなという思いと同時にですね、再エネ電源を買ったりとか企業努力ができる基準としてですね、ちょうどいいなと思って登録させていただきました。 RE アクションの普及アドバイザーとしても活動しているそうですね。アドバイザーという立場で各企業さんをですね、それぞれ回らせていただいて、企業さんの屋根にどれぐらい太陽光が乗るのか、その太陽光でどれぐらい CO2 が削減できるのか、そういうのを各企業さんごとにですね、シミュレーションして、アドバイスとして回らせていただいております。次に訪ねたのは、今年4月に RE アクションに参加した企業。 RE アクションに参加して社員の意識は変わりましたか？今回 RE アクションに参加して、改めて再エネ活動をさらに推進していこうという機運が高まりましたね。再エネ発電の事業にも取り組まれているそうですね。熊本の豊かな水の流れを利用した小水力発電所に取り組んでおります。2021年4月に地元企業有志と共同で南阿蘇水力発電所の運転を開始し、今年2月には大津町でも新たな発電所が稼働しています。地域環境の保全と人々の豊かな生活の両方に貢献できるように頑張ります。熊本県では県内企業の RE アクションへの参加をサポートするため、さまざまな支援を実施しています。再エネを活用した経営に関心をお持ちの企業の皆様、参加をお待ちしております。次回の GO! 熊本ナビは、熊本地震の記憶や経験、教訓を伝える震災ミュージアム、記憶について調査します。いいよ。